こんにちは、K です。今回は道のある風景をスケッチしましたので、私なりの描き方を紹介いたします。今回のスケッチはラフを描くときにいつもよりも頭を使って描きました。頭を使って描くことは少し難しいし疲れるかもしれません。だけど初心者のうちはラフをちょっと頑張って描くことでペン線画がいつもより描きやすく感じると思うので、今回はそのラフの描き方も詳しくお話しさせていただこうかなと思っております。参考になりましたら大変嬉しいです。それではラフを描いていきます。今回スケッチの参考にするお写真を見てみると、左右に建物があり、そして真ん中に道があるという構図となります。まずは道の横にある右側の建物の形を描いていきます。右側の建物の縦線の長さと同じくらいの長さの線を縦線の一番下くらいの位置から斜めに線を引きます。右側の建物の大枠が描き終わったら、また縦線の下の方の位置から今度は左側に向かって線を描きます。これは道となる部分なので、少しふんわりさせた線で描くことがポイントです。そうすることで道っぽくなります。次に左側の建物を描きます。左側に向かって斜めに線を描くことがポイントです。左右の建物、道の位置がだいたい描けたので、建物の細かい部分を描いていきます。一度描いた線もラフを描いている途中で少しバランスが悪いなって思った線は消しゴムで消して修正しながらもう一度線を描いていくっていうので全然 OK です。細かいところを描くときも大雑把に描くことがラフの時には大事なポイントかなと思います。私の思うラフはだいたいこの位置にこれ描くよという目安の線となります。適当にラフを描いた時も今回のようにいつもより頭を使ってラフを描いた時もこのラフの定義は変わりません。なのでこの後ペンで線を描く時にはラフの線通りにペンで線を描いていくわけではなく、この線を参考にして描いていくというイメージとなります。なので大雑把で OK です。今回は細かいところも描きすぎず、形だけなんとなく描いたといった感じになります。ただ一つだけ注意点をあえて言うのなら、最初の方に書いた本当の大枠、今回で言うと建物の位置や道の位置となります。こういった大枠のラフの線のバランスが少しずれてしまっていると、ペンで線を描くときにラフの線に引きずられてしまい、バランスが悪くなってしまうってことがございます。絵を描き始めたばかりの頃は、どんなに頭を使って気をつけてラフを描いたとしても、バランスが取れずにずれてしまうってことはよくあるかなと思います。私もいつもより頭を使って気をつけてラフを描いたのに、ペンで線を描いてる途中で、あれバランスおかしいかもって思うことはよくあります。バランスよく描くためには数を描いて慣れていくしかないかなと思っております。だけどもバランスが少し崩れてしまったなぁとペン線画の時に思ったスケッチでも、完成したスケッチを見て、あれバランス悪いけどいいかもって思えることも多く、それが味になって結果オーライって思えることもよくあります。なので失敗しちゃってもいいんだって思いながら描いていくのがいいかなと思います。ラフが無事に完成しました。それではこの後ペンで線を描いていきます。ペンは桜クレパスさんのピグマペンを使っております。使っているペンの太さは 0.1 ミリになります。紹介忘れておりましたが、紙はターレンスさんの絵を描く手帳シリーズのスケッチブックとなります。まずはラフの時と一緒で、右側の建物の端から描いていきます。ここでお気づきになった方もいるかもしれませんが、早速ラフの線通りに描いてないことがわかると思います。だけど大体の位置はラフの線に合わせて描いていることも同時に伝わるかなと思います。右側の建物は奥に当たる部分、道の境目の部分、こちらから描いていき、さらに右側に向かって描けるところを広げていく感じで描いていきます。
植物の周りには影を感じるので、そういった場所は線で影を描いてあげると色塗りの時にも目安になると思います。あとは私は線が多い絵が好きなのもあり、影の線はよく描きます。線が多い絵があまり好きではない方は描かなくてももちろん OK です。自分の描きたい線だけ描いていきましょう。ラフの時は大雑把に描いたのもあり、窓や壁の装飾など、こちらはあまり描かなかったので、ペン線画の時には細かく描いていくのが私なりのペン線画のポイントです。ここで少し水彩スケッチの線の話を中心に、ペン線画&水彩色塗りの魅力についてお話しさせていただこうと思います。余談となるので気になる方のみお聞きくださいませ。水彩絵の具で色を塗る絵って、鉛筆で描いた線の上から色を塗る場合が一般的には多いかなと思います。おそらく小中学校で水彩絵の具を授業でやったことある人は、遠い記憶を思い出すと鉛筆の上から描いた線の上に色を塗っていたかもと思いませんか？私は大学生の時に一応美術系の学校に行っており、その時に水彩画の授業をとっておりました。当時の私は水彩絵の具の水を生かして塗る塗り方がいまいち苦手意識があって、ハマることができませんでした。なので今こうして水彩絵の具で色塗りをしてるっていうのは不思議な気持ちも少しあります。その授業でも鉛筆で線を描いて、その上から水彩絵の具で色を塗るやり方となっておりました。なので鉛筆の線は本当に薄く描いて、色塗りで細かいところを表現していくっていうのが水彩絵の具のイメージでした。そのため鉛筆でガリガリ細かく描いてしまうと、後に水彩絵の具を塗るときに汚くなってしまうというか、線が絵の具の邪魔をしてしまいます。そして時は過ぎまして、とある書籍でペン線画に水彩絵の具を塗るっていうやり方がね、紹介されてるのを見た時にはとても驚きました。ペン線画&水彩色塗りは、色塗りの時にペンで描いた線は消えないし、汚くもならないし、邪魔にもならないので、初心者さんにも入りやすい絵の描き方かなって思っております。鉛筆線画&水彩色塗りの描き方は、色塗りの技術がより問われるかなと個人的には思います。ペン線画&水彩色塗りの場合は、線画という土台があり、その上に色塗りというね、自分の感性をプラスすることができると思っております。そしてペンで細かく線を描くことでさらに魅力がアップすると思います。なんて言うんですかね、細かく描くことで土台が強化されるかなと思います。ごまかしている線もありますが、ペン線画ならではの味のある線につながり、それが個性なのかなと思います。なので私は線画のある絵が好きなのかなと思います。線で細かく描くのは難しそうと思った方もいるかもしれませんが、絵を描き始めたばかりで難しいと思った方は、もちろん描けるところだけ描くで全然 OK です。慣れてきたら徐々に細かいところも描けるようになっていくので、描けるところだけ頑張って描いていきましょう。これでペン線画&水彩色塗りの魅力についてのお話はこれにて以上となります。余談となりましたが、スキップせずにね、聞いてくださった方本当にありがとうございます。右側の建物の部分が描き終わったので、左側の建物も描いていきます。上の線から大枠の部分ですね、そこから描いていきます。
ラフの線を参考に中央の道もふんわりとした線で描いていきます。道の線の上にある建物は絵の手前の方にあるものを少し大きめに描くと遠近感が出て奥に道がある感じがより伝わるかなと思います。今回の地面は石のタイルのような感じなので、その模様も描いていきます。お写真通りに描かなくちゃって思わなくて OK です。石のタイルの数とかはなんとなく雰囲気が合ってれば OK なので、なんとなく合っていれば OK のスタンスで描きましょう。先ほどの植物と一緒で手前にあるタイルの方を大きめに描くとより遠近感が表現できるかなと思います。右側の建物の影が強く出ているところは線をがっつり枠のような感じで描きました。祈るの時にこの枠線の中に影を塗っていく予定となります。その目安にすることができるかなと思います。これにてペン線画が完成しました。ラフの線を消して色塗りに入ります。最初は水彩絵の具を使って色を塗っていきます。水彩絵の具はウンダー&ニュートンさんの水彩絵の具となります。まずは地面の影となっているところから塗っていきます。先ほどペンでこの部分は影になるだろうと思ったところは線で枠のようなものを描いたので、そこのエリアをまんべんなくベターっと塗るような感じで塗っていきます。使った色は黄土色のイエローオーカー、濃い青のウルトラマリンを混ぜた色となります。地面の影が塗り終わったら残った絵の具を使って建物の影を感じるところにも塗っていきます。水の量や絵の具の量で絵の具の割合が少し違うだけでも違う色を塗っているように見えると思います。
影の色が一通り塗り終わりました。この状態で少し乾かしてからこの後色をさらに塗っていきます。絵の具を乾かす時間は5分から10分くらいで OK だと思います。それでは絵の具が乾いたので建物の色を塗っていきます。濃い黄色のカドニウムイエロー、黄土色のイエローオーカー、白のチャイニーズホワイトを混ぜた色を作りました。試し塗りをして色を確認します。黄色なんだけど少し茶色を感じる。だけど白が入っているので柔らかい感じの色ができたかなと思っております。右側の建物の黄色い部分に塗っていきます。次に左側の建物も塗っていきます。右側の建物と同じ黄色なんだけど少し茶色っぽい色を作って塗っていきました。使った色は濃い黄色のカドニウムイエローと赤オレンジのようなカドニウムレッドを混ぜた色となります。今左側の建物を塗った色が少しだけパレットに残っているので、ここに白のチャイニーズホワイトを混ぜて色を作りました。その色を真ん中の道、地面にですね塗っていきます。影の色、建物のベースの色、そしてね今塗った道の色、地面の色が塗り終わりました。この状態だけでもだいぶ色が塗れたので完成したイメージが見えてきますよね。私は色をね塗ってちょっと完成が見えてくるとなんだか嬉しい気持ちになります。次に植物のグリーンを塗っていきます。使った色はサップグリーン単体の色を塗っていきます。次に建物の細かいところを塗っていきます。もともとパレットに残っている茶色に白を混ぜた色があったところ、こちらに茶色のバーントシェンナーを混ぜて色を作りました。ちなみに先ほどよりも少しずつ塗っていきたかったので筆を細い筆に変えました。続いてパレットに残っている影の色を使って窓から見える建物の中の暗い部分を塗っていきます。濃くしていくことで少し奥行きが出たかなと思います。次にパレットに残っている茶色と緑を混ぜて色を作ります。それを地面のタイル模様の影の色が濃く感じるところに塗っていきます。今回は影に茶色感をプラスしました。そうすることで温かみのある影になったかなと思います。
続いて植木鉢の茶色を塗っていきます。使った色は茶色のバーントシェンナをパレットに残っている茶色に混ぜた色となります。パレットにはほんの少ししか色が残っていなかったので、ほぼバーントシェンナとなります。今植木鉢で塗った色のバーントシェンナがパレットに少し残っているので、そこに濃い青のウルトラマリンを混ぜて今度は色を作りました。薄い影の色が作れたかなと思います。その色を建物の窓の扉の部分に塗りました。あまり変わってないように見えますが、ほんの少しだけでも色を塗ることで塗っている感が出て、よりこだわった感じが出るかなと思います。次にパレットにまだ色をのせてないところに新たに明るい青のセリリアンブルーをのせます。ここに白のチャイニーズホワイトを混ぜて水色の色を作りました。試し塗りで色を確認します。作った水色を空の色として塗っていきます。ここでは太い筆に変えて塗っていきました。これにて水彩絵の具での色塗りが完成しました。ここで少しまた絵の具を乾かして色味の調整をこの後していきます。ここからは水彩ペンを使って色を塗っていきます。ちなみに水彩ペンは呉竹さんのジグクリーンカラーリアルブラシを使っております。最初は水彩ペンのナンバー09にブルーグレーで建物の影にあるパイプや装飾の黒っぽい部分を塗っていきます。この水彩ペンはペン先が筆のようになっているので、筆ペンのような感じで描いている感じで色が塗れます。細かいところを描くように色をつけたい。そんな時にはとても便利なアイテムだと思います。水彩ペンで色を塗ったところで少し変に目立ってしまったなと思ったところは、水のついた筆で伸ばしてあげると元々塗ってある水彩絵の具と馴染みます。水彩ペンを塗ったところに水をつけると水彩絵の具のようになります。次に水彩ペンナンバー096ミドグレーを使って木の枝を塗っていきます。さらにこのミドグレーを使って左側の建物の屋根のね色の黒い部分にも塗っていきます。ちなみに私はこの水彩ペンを使うときは細かいところを塗っていきたいなって思ったとき、あとは水彩絵の具で色を塗った後に影の色だったり色味を濃くしたいと思ったときに使うことが多いです。続いて影の色を水彩ペンで調整していきたいと思ったので、ダイレクトに水彩ペンを水につけました。水をつけた水彩ペンで植物の影になっているところを塗っていきます。水彩ペンを少し多めに塗った時とか広範囲に塗った時とかは馴染んでない感が出てしまうので、特に水をつけた筆で色をなじませてあげるのがおすすめです。建物の壁の模様もうっすら水彩ペンで描いていくイメージで色を塗っていきます。そして水彩ペンで塗ったところはまた水でなじませました。少しめんどくさく感じますが、今回のように濃い色の水彩ペンをダイレクトに塗ってしまうと濃くなりすぎてしまう時があるので、そういう場合は水でなじませてあげることでもともと塗ってあった水彩絵の具となじんでいい感じになります。同じことをね何回も言ってしまっているかと思い、少しうるさく感じてしまいましたら申し訳ありません。水彩ペンを持ってない人はもちろん水彩絵の具でも全然 OK です。次に植物のグリーンの色も水彩ペンを使って色を調整していきます。使った水彩ペンはナンバー045パールグリーンとなります。この水彩ペンはパステルカラーのグリーンのような色なので、水彩絵の具で塗った緑に塗り重ねるとより鮮やかな色となります。水彩絵の具と水彩ペンの色塗りが完成したので、最後にホワイトを使って仕上げをしていきます。今回のメインとなる道なのですが、真ん中に向かって道が見えなくなっていくというねイメージとなります。その道が見えなくなっている感じを表現するために真ん中の部分にホワイトを塗ることにしました。要するにごまかしとなります。少し広範囲でホワイトを使いたかったので、今回は修正液を使いました。ちなみに使ったのはペンテルさんの修正液となります。
最後にホワイトペンを使って全体的に色を調整します。先ほど道の真ん中を修正液のホワイトを使ったところ、こちらがね少し目立ってしまったと思ったので、それをなじませるために全体的にホワイトペンを使うことにしました。ごまかしの上にさらにごまかしを重ねます。まずは手前の地面にランダムにホワイトペンでぐりぐり描くような感じで塗っていき、光を表現しました。ちなみに使ったホワイトペンは三菱鉛筆さんのホワイトペンとなります。植物のグリーンにもホワイトペンで光を追加いたします。波を打つ感じで、こちらもねぐりぐり描いてあげるイメージで塗ってあげると植物っぽさも表現できるかなと思います。これにて色塗りが完成となります。スケッチが完成しました。今回のスケッチは大雑把だけど、いつもより頭を使って気を使ってねラフを描きました。そのラフの線を参考にしてペンで細かく描いている様子が伝わったのではないかなと思っております。また色塗りでは温かみがあって光をね表現できたかなと思っております。今回は道のある風景のスケッチから私なりの描き方を紹介させていただきました。今回お送りしたスケッチはまだ風景スケッチ絶賛練習中の時に描いたスケッチとねなります。最近は少しずつですが風景をねスケッチすることにも慣れてきて、ラフを描かずにペンで線画を描くことも増えてきたんですけれども、油断するとバランスがうまく取れずに納得のいかない線画になってしまうことがしばしばあります。何が言いたいかと言いますと、基礎という部分が大事なんだなと今回のスケッチを振り返って私自身思い出すことができました。なのでこれからスケッチを始めたい方はもちろん、今描いていてなんかうまく描けないなと悩んでいる方は一旦初心者の気持ちになってラフをちゃんと描いてからペンでね線画を描いて色塗りをするっていうスケッチをねするのがおすすめの方法かなと思います。今回紹介した私の描き方が少しでも参考になりましたら大変嬉しいなと思っております。 YouTube ではこんな感じで私のスケッチを発信しております。これからの発信に興味を持っていただけましたらぜひチャンネル登録をよろしくお願いいたします。今回の動画やスケッチが良かったよって思っていただけましたら、グッドボタンも押していただけたら大変励みになります。書いてほしいものとか、話してほしいお話などありましたら、YouTube のコメントで教えてください。そして今回の動画の内容は、ブログの記事にもまとめておりますので、文章でじっくり読みたいなって思っていただけた方は、概要欄にリンク貼っておきますので、そちらからぜひチェックしてみてください。ここまで見てくれて本当にありがとうございました。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。またね。